月に航空機の性能は驚くべき速度をもって進歩する。わずか40年足らずの間に成し遂げたこの進歩こそはまさに20世紀の脅威でありましょう。ここに見るのは三菱重工業の工場においてリベットを打つ音も力強く、不断の研究と精進をもって鋭意続けられている純国産の優秀機 MC20 の製作過程であります。義変化ますます重要なる任務の痛感される航空輸送の第一線に立ち、国内にまた大陸に空の使命を果たして世界にその性能を謳われている MC20。これこそは長期建設の決意も固く、東亜諸国の空に羽ばたいて悠々たる我が国の実力を世界に誇っているものであります。